緊急動画や、みんなも知っとると思うが、NHK 党のガーシー参院議員が、脅迫や名誉毀損容疑で刑事告訴され、警視庁が任意の事情聴取を要請している問題で、同党の立花党首は27日の記者会見で、海外に滞在しているガーシー氏が帰国するとの見通しを明らかにした。で、まあ、ガーシー議員が国内に戻ってきて、事情聴取に応じることについては、本人から先ほど連絡があって、それは受けたいと、事情聴取に応じるということの意向でございますので、そこはガーシーが帰国することを待てばいいと思います。私自身はそのようにガーシーから聞いておりますので、まずそのように皆さんにお伝えします。ただ、ということで、来年早々ガーシーはついに日本に帰国することが決まったんだが、しかし刑事告訴されたことにより、ガーシーはトーンダウンをしてしまうのか。そして日本に帰ることによって、ガーシーは命を狙われるかもしれん。そして今回情報局は、YouTube のコミュニティ機能を使い、ひろゆきのツイートをスクショして、そのまま投稿した。ガーシーさんの詐欺や通信費で4000万円かける6年間で約4000万円、政党交付金で約6200万円かける6年間イコール15億7200万円、約18億円を皆さんが税金として払ってます。ここの猫を引き取る人に10万円ずつ渡して、日本中から殺処分される猫がいなくなってお釣りも来る金額です。そして情報局の動画に意味深なコメントが来た。ドバイのゴキブリに警察が迫ってるみたいですね。この手の動画は犯罪に加担してることになりませんか？ゴキブリは神聖の毒図だけど、切り抜きの皆さんはいたってまともな方ばかりだと思ってます。もう縁切りを検討されてはいかがですか？ということで、私情報局も今後どうなるかわからなくなってきました。警察がついに動き出したことで、何かが少しずつ動き出したかもしれない。てことを